コーリング黒木着信。それでは皆様どうぞこんにちは、こんばんは、おはようございます。僕です、ダイダラです。コーリングやっていきましょう。さあ今日はね、前回何でしたっけ、もう覚えてませんので、楽しくいきたいと思います。前回あのそうだ、オウの章、なんかよくわかんねえね、なんかすごいよくわかんない章が終わったところです。さあ神楽凛ちゃん、まだ主人公として継続するんでしょうか。いきましょう。スタートじゃ。セロ？セロは B ぐらいじゃなかったっけこれ。電話鳴ってるよ。しばらくはただぼんやりと今までの人生を思い出すだけために時間を費やしていた。ぽっかりと開いた胸の穴を持て余していたのだ。それだけにたけしの心遣いはとても嬉しいものだった。ほんと長生きはしてみるものだと思った。あの人と知り合った頃、何日も手紙を待ち続けた日々が懐かしい。もしあの時これがあったらどんなに便利だっただろうと思う。先日死者に会える場所がある、そんな噂を目にした。最先端技術にも昔からあるような迷信は生きまいてるものだと思った。なんだっけ、でもちょっと覗いてみようかしら。これおばあちゃんじゃない、もしかして。缶、缶の章ねえ、岸辺千代、おばあちゃんじゃん。え、気づいてるってやつ。え、大丈夫かよこれ。おばあちゃん死なないで。これおばあちゃん使うのかとか無理だって。あの後だ、おばあちゃんいなくなったもんね、あの後確か。え、おばあちゃん主人公。あの人どこかで見たわ。追っかけてみましょう。メインヒロインこれが。え、かわいい。おお、なんか周りいっぱいいるよこれ。何このもや、何このもやもや。 Z 禁止、おばあちゃんも走れません。待ってー、待って、俺のね、あの最先端のコーナリングを使ってグッと追いつこう。グッとギリギリを走ろう。ライン際を走ろう。よし、てかラインやってる。待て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 、あ、追いついてきてますねこれ。いいぞこれ。千代さん走れないの。おばあちゃん、おばあちゃん、よし、ちょっとずつ追いついてる追いついてる。いいぞいいぞこれ。よし、コーナリング、あ、それコーナリング攻めろってやつ。ちょ待てってお前。これ追いついたらストーリー始まるのかな、さっぱりわかんねえ。よし、ちょ待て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 、これスタートダッシュかな、この、あ、ダッシュいたかな、このもやは。ちょ待てって、結構遠いってお前。よし、平行移動かましていく。だいぶ追いつけねえ。待ってください、あ、消えた、あ、お前チートやめろ。え、それ反則やない。がっつり追いついたと思ったのに、なんかワープされたんだけど。キノコ使った、ずるすぎ。え、見えなくなった、わずかに見えるけど。ずるーい。さあ何だったんでしょうか。どこ、ここ待合室みたいな感じだね、ここ病院かな？ねえ。病院ここ。ん？あ！なんとかちゃんだ。あら？あの子。レイか、レイ子だっけ？あ、セーフポイントだ。やったぜ。なんか全然暗くないんだけど。雰囲気全然違うよね、これ。今のピーチ姫？マジで？で、さっきの兄マリオだったの？マリオー。ねえ、レイカちゃんじゃないよね。レイコちゃんじゃなかったっけ？めっちゃ明るいんだけど。これは怖くないわ。なんか調べられたりすんのかな、一応。一応調べられるんだ。めっちゃなんかいる。めっちゃモヤモヤしてるんだけど。んだ、お前ら何もやもやしてんだよ。
なんでモヤモヤしてんだよ。めっちゃモヤモヤしてんだけど、これ。あ？これ。何今の？ん？誰？誰お前？ん？幻？何や今の。今日は怖く、何やお前。いや、ビビってないですけど。なんだこいつ、ふざけんな。あの、どこ行けやクソ猫が。食ってやろうか。下か上かどっちだ。あいつマジどこ行ったんだ。はぁ、わかんねえ。上行ってみるか、とりあえず。上行ってた？オッケーオッケー。ちょ、今のでまた俺心臓すげえ痛いんだけど。なんだろう、俺病気かな。猫にビビってるやつ。俺猫って好きなんだよね、みんな。俺、飼うなら猫飼いたい。にゃーおってしたい。むしろ女の子に猫耳つけるだけでもいい。あ、おじいちゃん？あなた、ビチートさん。いや、女の子に犬耳でもいい、俺は。仲良くしてる。混ぜて。私も混ぜて。何この談笑してるだけを眺める回。ねえ、つらい。浮気？お父、ねえ、旦那でしょ。おばあちゃんも、なんか死者と会話できるっていう黒いサイトに来たんだよ。ね？本当に。黒いサイトに来たけど、なんかこっちの世界来ちゃったってやつ。なんで黒い世界に来たかっていうと、それは、おじいちゃん？多分。旦那さん。ねえ、旦那さんと、もう一度、会話がしたいっていう、多分、ねえ、恋心。あれなんだよね。すげえ。ねえ。悲しいな。もし俺がさ、死んじゃったらさ、みんなは、ね、来てくれるよね、多分。なにこれ、コミケ会場みたいな感じになってる。楽しそう。楽しそう。どこ行ったらいいんだろう、これ。CT 室とか入れんの？入りねえじゃん。来てくれるよな、みんな。ありがとう。ねえ、俺のために、命を。あれ？え、俺3階行かなかったっけ？あれ、2階帰ってきてない？え？気のせい？あれ？あれ、さっき1階だったっけ？ちょ、記憶喪失かもしれん、俺。と、固く、うんたらららら。で、次の実況者見つけるって、ひどいよ、みんな。いた。なんか、いそう感ある。めっちゃカーテンじゃん。ベッドを覆うカーテンは閉まってる。え、ここ見たいんだけど。え、おばあちゃんしゃがむことも許されてない。なんやこいつ。つらい。しゃがめないし、何もできないんだけど、おばあちゃん。おばあちゃん、膝悪いのか。そっか、ごめんな。よいしょ。すごい、みんないる。楽しそう。このモヤモヤしたやつって、何なんだろうね、みんな。ねえ、俺たちがいた、なんかよくわかんない、あれかな。おかしいなぁ。グルコサミンがいいって。グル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 コサミン。どこ生まれだっけ？どこか生まれの、グルコサミンってやつ。よし。世田谷なの、あれって。
グルタミンじゃない。どこ生まれか知らないけど。世田谷なんだ。なんかいる。こんにちは。これすごい、一回転回った。え？消えた。エメラルド生まれの字が、なにここ？人数？配膳ってことは、なんかご飯食べるとこかな、ここ。ねえ。うまーい！お茶！うまそう。食券歌うための自動券売機だ。あ、なんか食いたいみんな。おごって。頼む。なんや。あ、え？おばあちゃんいるじゃん。過去？おばあちゃん？え？俺うどん食べたい、みんな。卵がいっぱい入ったうどんが食べたい。この女の子誰？多分ね、ラスボスだと思う、俺は。あの女の子。で、おばあちゃんは、その、女の子を救いに来た。ね。また、道人さんに会えるなんて、ここが死者に会える場所なのかね。おばあちゃん結構楽観的だよね。おばあちゃん体勢強いかもしれない、ボケてるから。でも、お化けに襲われたら死ぬんじゃないの、これ。大丈夫？この人は怖くないのかな？全然怖くないよね。どこ行くんだろう。ちょ、怖いんだけど。いや、全然怖くない。追い先短いから大丈夫ってやつ？ねえ。開かない。結構明るいんだよ、本当に。猫ちゃんだ、セーブしよう。なんかピコピコ聞こえる。だからゲームしてるでしょ。はい？固まっちゃった。あ、ごめん。うわぁ！なんかエメラルドカラーなるんだけど。歌ったから怒られてる俺。もしかして。ぐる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 。消される？やばいってこれ。やばいですよこれ。グルコサミンじゃん。セーブしよう。何の男のピロピロって。何ピロピロ。ピロピロ、ピロピロ。電話？携帯？携帯電話持ってないんだけど、おばあちゃん。もう死亡フラグとしか考えられないんだけど、これ。こん中だ。ナースルーム、ここが。あ、なんかいっぱいある。行こうか。もしもし。ここへ来ちゃいけない。ダメ？ここへ来たって、おじいちゃんはいないんだ。じゃ、帰れってこと？おばあちゃんは、特別だから。特別、いいの？ありがとう。今のはレイちゃんの声？レイちゃん？レイちゃんどこ？机の中かな？レイちゃんかな？いないレイちゃん！レイちゃんどこ？あいつが来るやって。キモ。なにこれ？あいつが来る。誰あいつって？俺？僕です。よし。あー出れない！出れないおばあちゃんドア開けてちゃんと。よし。誰だろあいつって。立ち見？やばくない？あ、またパパがいる。またくるっと回る。おばあちゃんターンするの好きだよね。なんかムービー終わったらターンするんだけど。え、怖いから帰るって全然怖くねえじゃん今。おばあちゃん走れないし。今日は本当に優しい。今日ほんと優しい。俺もう。
涙出てきそうだもん。優しすぎて今日は。おばあちゃんは操作が不自由の代わり、幽霊に出会いにくい。出会わないんだよな、そもそも。やっぱや、ね、優しいからおばあちゃんは、心が。ね。今主人公おばあちゃんなの。特別だからね、おばあちゃん。さあ、なんか部屋の前にいますね。行ってみようか。は？え？めっちゃ綺麗だった！え、現実世界これもしかして。来た。大勝利。古ぼけた写真。ああ、思い出した。懐かしいわ。携帯電話を入手。あら、電話が勝手に。997711。これ覚えとく？あ、忘れちゃった。15829。覚えとこう。しょうがないやつだ。お前には結構苦労をかけたな。すまなかった。ありがとう。死者と会話できたね。菅野翔。やばい。コーリングってもしかしたら怖くない？面白いのかもしんない。ありがとう。いい話だね、みんな。さあ、今日はこれで。え？まだやる？まだやるの？でも、すごいいい話だったから、もう、気持ちよく終わりたい。動画をご視聴いただきありがとうございました。ぜひともチャンネル登録お願いします。スマホタブレットの方は画面の下から、または説明文よりチャンネル登録お願いします。パソコンの方は画面をクリックしてチャンネル登録お願いします。この動画のシリーズの再生リストはここをクリック。説明文にもリンクがあります。それでは次の動画もよろしくね。バイバイ。